春病、絵でも文字でも解読不可能。植物の言い分。たったの数十年で何か見た気になっているから、人間はまだまだだ。顔の仕草。あ、撮ったな、返せ返せとでも言いたげだが、顔がないので何も言えない。クハ。何を書くときもクだけで構成する。このクククは急ブレーキ。初めてカメに話しかけた人。おーい。海の中では届かないか。泳ぐための足を発見した。ならば行こう。勝ちが負け。なぜ勝つ必要があったのか。目の前の餌に釣られました。いつだって勝てるというのに。人混み炸裂。開放的人混み、閉鎖的人混み、進む人混み、戻る人混み、揺れる人混み、止まる人混み。あ、吐いた。さよなら。暗い応援団。こんなに覇気のない応援はそうそうない。やる気がそがれるどころか意識が遠のいていく。目の前も真っ暗になって、あ、寝てしまった。空法要。真面目な人なので、何か始めたらどうしても達成するまで毎日励む。今彼が取り組んでいるのは、何もないを抱きしめるということ。何もないを抱きしめられたら、結果的に何もかもを抱きしめたことになるんだって。双子の喧嘩。空振りかざす。腹に虹を抱えて我ら。一が二になって一に。短い腕は細かく層に分かれて、もう目に見えない。四人の婚約。この国では夫婦と夫婦が結婚します。うまくいくと子供も孫も同時に手に入ります。難しいしりとり。加速する嘘、豚に出会う、泥棒、明日朝に紛れてまみれるまでしかと見届ける覚悟を今。光に食べられた。現世と来世の間で、私は今から狐になろうとしているところだ。通常運転。見知らぬ人からすれば
満ち足りていますとも。仕事も家庭もあるし、犬だって飼っている。満ち足りている。見知らぬ人しかもう見ないという点を除けば。低音のきらめき。ビルの3階からある日見えた。大きめの埃が飛んでいたのかもしれないし、遠くで舞い上がったレジ袋かもしれなかった。とにかく見たのはその一度きり。ブレイクダンス。もちろん壊すダンス。動くって壊すってこと。壊すって新しくなるってことでもある。新しいって良くも悪くもある。いいようで悪いようなダンス。ハンコ取り。あいつも飛んだ後は濁るから鳥じゃないかもしれない。地図書き鳥。森の地図は日々変化する。2日に一遍は書き換える。誰のためとかじゃない。人間が毎日つまらない考え事をするのと同じさ。喋る化粧、歌う化粧。園長先生の顔は怖い。特に、さあ、お歌を歌いましょう。さんはい。っていう時の、そう、この顔。まるで音楽みたいな顔するんだ。そっぽちゃん。そっぽちゃんはいつも、どうするって聞くと、なんだっていいと言ってこっちを見もしない。優しいんじゃなくて、何も考えていないんだ。弾丸の赤ちゃん。ツバメの入水。大気に襲われて、体育座りの午後。理不尽夫人。こら、夕ご飯は昼ご飯の前って言ったでしょ。背泳ぎ。砲丸投げ。上から見たボクシング。ケーキの箱でスポーツ大会が開かれます。種目はもちろんこの3種目。今回上から観戦できるのはボクシングです。あとの3面はお休みです。8月のビーチ。流れるプール。ティッシュの上のシーグラス。昨日のポカリスエット。8月のビーチはこの間行った流れるプールよりも暑かった。洗ったシーグラス、ティッシュの上に並べたら満足した。昨日のポカリスエット、
夏だからやめておけと言われたけれど、迷っていて捨てられない。工場。ボンネット。横断歩道。滑り台。そこかしこの壁が、地面が色づいていっておかしいと思ったら、今日は飴玉を溶かしたみたいな雨だ。明日乾いたら波に行ってみようか。川の朝食。なんて言ったって自分でも把握しきれないほどの魚、アメンボ、プランクトン、あらゆる生命を養っているんだから。朝からたらふく食べて、今日も一日休まず流れるぞ。のぞき見たけ。会話の節々で隙を狙ってのぞき見てくる。しょうもない癖だけど、それは自分でも気づいているみたいで、いつも青ざめていて、だから憎めないな。天井席。チケットを取るのが遅くて天井席になってしまったけれど、真上から見るバレリーナは花みたいに儚かった。異種会議。顔を寄せ合っているのは小僧と鳩サブレと洗濯バサミと湯たんぽ。飛び出し。飛び込みで泳ぎ始めるなら飛び出しで泳ぎ終わるべきだ。水の中でふとそう思って、この前の大会は1位になった。寝癖の夢。美容院に行く夢を見たんだ。散らばった髪の毛が低いところですごく楽しそうにしていて、嫉妬して僕も切られようと伸びた。終わりのピエロ。泡となって消えていくピエロ。泡となって消えたピエロ。ど。ちょっと、昨日も言ったよね。その椅子は座ると壊れるって。やめて、振り向かないで。海かけっこ。走る人。走る波。走る光。お湯の好奇心。そろそろ沸騰してきた。鍋の外が気になる。見える？見える見える。ストレスの蒸発。あぐらをかいたら出ておいで。今日の嫌だったこと全部出ておゆき。
流れ星。丘の上で流れ星を見ようと思ったんだが、何か違うものが落ちてきたようだよ。交差点評論家。日本の交差点はある時間になるとスーツの人ばかりになります。これを我々交差点協会ではごま塩と言います。言うまでもなくごまが多めの。黄色による青の侵略。一面眩しくしてやろうと思ったのに、目に優しい緑になってしまうな。料理実験室。ややこれはとんでもないスープができそうだぞ。桃太郎は人間。桃太郎が桃でできていたら気づかず食べた。桃太郎が種でできていたら気づいて植えた。棒人間の探検。片足を突っ込んだけどなかなかだよ。外と違ってヒリヒリと常に生まれている。マーライオンのことは置いておいて、今は少しここで雨をしのごう。茨の愛。俺は拒否が至上の美だと思っている。だから正反対がどんどん来ればいい。正反対が似たり寄ったりになってしまうのが問題点だ。そうして丸くなってしまうことももちろん拒否するから、突き刺すつもりで入れていく。目の成長。年を取るほど視界はきれいになっていく。地と空に近づき、帯が長く伸びて、最後にパッと弾けるんだって。泡時計。あと3度弾けたら鳥を見に行く。割れていない卵は割って、割れた卵は直そう。校内ゲーム。引っ張るとガムと同じで薄くなって星が飛ぶやつ。うるさいから今だけにして。苦し紛れに褒める。乾かない。攻め立てられて囲まれているうちは乾かない。いつまでも降り注ぐ。空き地の中の空き地。日光も紫外線も雨、虫、埃も。